ね、こんな感じ。どんなですか？鮮やかな色やね。これがせ。かもな。やばい。ほら、美味しいがね。どれどれ、うわ、でっかねえ、でっかいよね。おい、よう釣ったね。釣りごたえがあったよ。じゃろう。どうしようかな。釣りごたえあったやろうね。ググググって引いたやろ。引いたよ。この大きさは。ぐるぐるってね。すげえニジマスやん。よしよし。ちょっとこれをかけ串ないもんね。取ってこようか。
キャンです。大きいわ。大きいわ。もうこれ以上大きくなったら美味しくないですもんね。だね。じゃあ菜の花を。いい感じやんね。どれ。出汁が出とる。こら、出汁が出とるよ。
まい。雨が降り出しまして、ショックですわ。ソロキャン